こんにちは、うりうりばあちゃんです。今日ドクダミ取ってきた。やっとうちこんなに咲いてきた。ドクダミってまず春先は今でも大丈夫と思う。これ天ぷらにして食べると美味しいんだよ。うまくやるとね、カラッとやると。それで、ベトナムの人はサラダにするんだって。やってみて。ちょっと食べてみる？もうダメ。なんかすごい臭いとかじゃなくて、アクが強くて口の中入らんぐらいの味だった。ダメだもん。天ぷらは大丈夫と思うよ。最近食べてないけど、前どっかの食堂行った時夏に出たからと思うけど、まあいいわね。もうそして私は何にするかっていうと、まずお茶だから、いっぱいある時に1年分取っとくのよ。こうやって取っといてミックスして、私いつも言ってるけどお酒やめたいでしょ。だからハーブティーを飲んでるんだけど、このドクダミってすっごい繁殖力あるでしょ。私んち1個これ植えただけでもう今山のように増えて大変。やっぱね、繁殖力のあるものっていうの、旺盛なもの、力強いものって体に取り込んでもパワーがつくんだと思う。そしてネットだといろいろな効能が出てる。見て。私は言わんからね。私が言えるのは自分が体験したことだけ。そして飲んですぐ何かにいいって時はない。いつも飲むのはドクダミだけで飲まないし、梅エキスだったらお腹ジュクジュクしたりする時は飲むとすぐ良くなるから、そういうのは言えるんだけど、ドクダミ茶を飲んだからってすぐに何かは出てこない。だけど一番のあるのはこの焼酎漬け。これ作って虫刺されにね、すっごい、私はすっごい効く。で本当はね、ホワイトリカーがいいと思うんだけど、これにいっぱい入れるでしょ。これだけあるから私今年はいいかなと思ったりするんだけど、ちょっとこれ後で作る。これもドクダミのお花がいいっていうから、お花だけ取ってホワイトリカーで作ったの。だけどホワイトリカーは度数高いからこのままは使わないのよ。私はこの前もやったんだけど、前玉化粧水煮るでしょ。それでその中にドクダミのチンキを 1,2 滴ポラッとやるわけ。そしたら防風効果があると思うわけね。で冷蔵庫入れといて使うんだけど、それは焼酎の方がいいと思う。ホワイトリカーの方が。で今ないから私玄米焼酎で我慢してこれしかないんだもん。そして日本酒漬け。日本酒もね、20度以下のやつでやると酒税法違反なんだってね、教えてもらったの。だからこれ 20% 以上のやつに梅酒とか作る時もこれだったらいいんだ。日本酒って普通 20% より低いじゃないですか。ああいうのに入れると醸造するんかな、発酵するんかなんか知らんけど、とにかくダメなんだって。だから日本国民として法律遵守なんかわからんけど、これを使います。 20% のやつ、これに入れよう。これ書いた。私はこれも全部入れるよと、こうやってね。取れてなかった。もう一回やり直し。そして私は何を言うかっていうと、自分が体験したことだけ言いますね。私が体験したのは、まずいつも私が作ってるのはドクダミの葉を乾燥させたもの。これは前も言ったと思うけど、私もうお酒やめたから夜はハーブティーをいつも飲むわけ。その中にいろんなものを入れるのよ。シソの葉とか乾燥したドクダミとかセージとか、ある時はそのまま生のやつを入れるの。セージとかカモミールとか、とにかくその辺にあるものを入れるわけで、ドクダミも入れる。でも冬になったらなくなるでしょ。だから今のうちにせっせと乾燥させとくんです。それはそれで飲んでる。それが何にいいかって言われても、いや私がねやってみてどうだって言われても、黒梅っちゅうんだっけ、梅エキスみたいに飲んだ途端にお腹が治るとかいうのがないから、絶対これにいいっていうのは言えないんだけど、生命力あるし、いろいろ効能ああじゃないこうじゃないって言われてるでしょ。いいんだと思うよ。昔からそう言われてるし。だからこれお風呂入れるのもいいと思うよ、すごく。だからこれつけといたやつをお風呂入れた。誰かね、これを
冷蔵庫の中入れとくと消臭剤になるっち言ってたよ。だからとにかくいっぱい取っといてお風呂に入れたりとかいろいろすればいいじゃないですかね。そうしましょう。まあいいかごめん。それでだ、いつも私が作ってるのは焼酎漬けね。これはすごい、何がいいかって虫刺されにすっごい効く。とにかく効くからやってみて。蜂にも効くんだけど、できたら蜂を焼酎漬けにしたやつ、あれの方が効く。だけどこれも効くよ。他の虫刺されにはこれがいい。蜂にもまあまあ効く。だからそんなもん普通ないからこれでいいじゃない。毒ダミ。何はともあれ、蜂とかに刺された時はビャーってお水で流すんでしょ、流水でね。それからこうピッピッピッピ出すんかどうか知らんけど、とにかく流さなきゃいけないんだよね。それからこれをピッピッピッってつけて、まあお医者さん行く人はお医者さん行けばいいし、それであと私は前玉化粧水とかした時もこの焼酎漬けをピチュッと一滴垂らすわけで、なんか花びらの方がいいっちゅう噂もあるけど、どうか知らんよ、本当かどうかね。そんな噂もありますよ。それで化粧水はね、日本酒入れるんだけど、でこれね、私は日本酒には化粧水は日本酒漬けはこれを使ってます。でも20度だから直接つけるとちょっと強かったら少しやる時に混ぜればいいと思う。例えば丸玉化粧水だから、丸玉化粧水にこれを半分入れて、これさっき入れてこれまた戻した、これに入れたやつだからこれを入れるよね。これまあどんだけでもいいよ。入れたいだけ入れて、いっぱいあるからね、いっぱい入れよ。だけどこれが浮いたらいけないと。そして日本酒のこれはね、腐りやすいっちゅうの、カビやすいっちゅうの、冷蔵庫入れて1週間ぐらいでいいらしいけど、もうちょっと私長い方がいいと思うんだよな。だからいいよ、1週間ぐらいしたらもう使い始めれば。あんまり長くこうやって入れとくといけないみたいだから出した方がいいんだよ。出すかいまあ後でやる。でこれはこれでしょ。で蓋するべきなんだけど、蓋が今すぐはこれダメね。パーセンテージも何もないから、ただただ入れれば大丈夫よ。こんなもの測ってられんじゃんね。これは冷蔵庫。このホワイトリカーとかのやつはアルコール高いから大丈夫だから。またすごいのんべんみたいだよね飲まんよっていうか、まあお友達来たりとかね、いろいろした時は私だって飲むんだよ。可愛いよね、毒ダミの花って。焼酎漬けも作っときますよ。これに入れる茎はどうだろう。入れても入れんでもいいわ。お花も全部入れていいと思うよ。なんぼでもあるからね。お花は食べんもんな。お花全部入れと。日本酒の方にお花入れようか。これだね。なんか美容効果が結構あるみたいだから、お花の方は手で混ぜるのってあんまり良くないと思うよ。だから箸持ってわからないよね。これでも日本酒って書いてあるから大丈夫。偉いでしょ、私だってやるときやるんだぞ。これもうちょっと日本酒入れようかな。これでいいわ。焼酎漬けってね、そんなにといっぱい使うもんじゃないから。これもまだあるしね。玄米焼酎しかない。いいわ。35度だからいいと思うよ。ホワイトリカーの方がいいんだと思うんだけど、ピュアだからね、抽出しやすいんじゃない。まあしょうがないじゃないからね。はいよ。なんで私玄米焼酎なんか買ったんだ。これでいいね。日本酒とホワイト玉やるね。黄色い方、黄色い方がね、フラノボイドとか入ってて美白にいいみたいよ。知らんけど。でね、ちょっとでいい。ちっちゃくした方が吸収されやすいと思うので、これは多いな、水が。ちょっと水減らすか。そんなに入れちゃダメよね。ちょっと待って。減らそう。じゃあ今日はちょっと測るか。60ね。60で今薄いやつ2個やった。だからね、普通のだったらまあ普通の眉玉としたらこれ1個分にもならんから、今 60ml 入れたよね。100ぐらい入れてもいいと思う。もうちょっと入れるか。もう20入れて80にしようか。これでもいいし、もう一つ普通の眉玉だったら
丸玉1個でいいよ。普通がどんぐらいかわからんもんね。まあいいよ、適当でって言うとまたわからんって言われるから困るよね。そんなもんどうにも言いようがないんだけどね。弱火でずっと煮込んでください。はい、煮詰まったよ。結局ね、もう20入れて 100cc 入れたお水ね。そして煮詰めた。もういいと思う。これでね、はい、ではできたでしょ。これ冷まさなきゃいけないけど、まあいいわね。入れよう。この中に入れて、これはいらないよ。あ、入った。ちょっと1個出そう。これは出して、はい、これね、これ絞れたら絞ってもいいよ。ポチョポチョ、もったいなかったらよく絞って。まだこの辺についてるから、私はもうちょっとやろうか。まだついてるね。はい、これだけできたよ。これをね、1週間とか10日、まあ臭くならんかったらいいよ。で、これドクダミの花のチンキね。これをちょっと入れてもいいし、そうじゃなくて日本酒でやったでしょ。あれだったらあれを半分ここに入れて、まだできてないかな。これね、これ出してね。まだ私のは1週間ぐらい経って、これ取ってもいいんだ。じゃあもうね、これは取ったらこれをお水に入れてこう顔洗ってもいいと思うし、お風呂に入れてもいいから、この取ったやつはね。でこれをこう半分かスプーンで取ってもいいじゃん。でこれを半分入れて、これね20度の日本酒だから直接肌につけるとちょっときついかもしらんから、少しこういうのを混ぜた方がいいかもしれない。これもまあスプーンで取って半分にしてパチャパチャすればいいじゃん。まず麹水をつけるでしょ。それからね、そうじゃなくてこのチンキを混ぜてもいいよ。そうすると防腐になるじゃん。これ自体が防腐の効果になるから。この場合はね、どのくらい入れるかっちゅうと、まあこの大さじ1杯ぐらいこの中に入れればいいよ。1割ぐらいの感じで。そうするとドクダミのこの効果と眉玉の効果とで防腐にもなるでしょ。どれ入れようか私は。じゃあこれ入れてみようか。これが眉玉化粧水だけ。これグリセリン入れる人は入れてください。私はめんどくさいから入れないんだけど、だいたい化粧水ってグリセリン入れてあるよね。もう一杯入れとこう。そうすると防腐の効果になるじゃないですか。冷蔵庫入れといてね。これはチンキは大丈夫。日本酒も入れとかなきゃダメ。これは出しといた方がいいよ。ちょっと今出さないけど。でこれは書いとこう。ドクダミじゃない、眉玉化粧水ね。はい。でこれが日本酒でしょ。これがチンキね。お花もお花のチンキだこれ。困ったドクダミのお花のチンキね。本当はね45度 C の方がいいみたいだけど、普通チンキって 45% アルコール、ホワイトリカーか、あと60だっけ、ホワイトリカーじゃなくて、そういうのってやったりするじゃないですか。はい、こんな感じで眉玉化粧水。残りはお肌ぐちゅぐちゅってでもね、あんまりこするとね乾パンになるみたいだから、私なったんだけどお肌ゴシゴシはしない方がいいよ。だからこういうとこちょっとこぼれる首ならいいじゃない。首ゴシゴシならいいと思う。うわちょっととか手とかね、手ゴシゴシとかならいいと思うからやってください。来たね。これやったらすごい汚いものがつくぞ。汚れてんだね私ね。でまあちょっとこうぐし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 ってねやる。切ったね。わしきちゃなはい、そんな感じでもう今ここにドクダミがないの。ごめんね。はい、じゃあそういうわけです